ワイナミオイネン、ワイナミオイネン、ベイナモイネンは、フィンランドの民間伝承と、国民的女子史、カルワラの主要な登場人物である。もともとは、フィンランドの神であった。彼は年老いた賢者で、強力な魔力を秘めた声の持ち主として描かれている。ワイナミオイネンが文献に、初めて登場するのは1551年に、ミカエル・アグリコラが作成したハメ、の神々の一覧である。 アグリコラや他の作家はワイナミオイネンを魔法と歌と死の神と記述してる。多くの伝承の中でワイナミオンネンは世界誕生にまつわる中心人物とされていた。彼が海に漂う間に一羽の鳥がやってきて彼の膝の上に卵を産んだ。卵は波に打たれて壊れてしまったがその破片が世界を構築した。天井を覆うものが空になり君が太陽になった。 18世紀に、クリストフリードが何でるが、民間伝承をまとめたが、ワイナミオイネンはカレビの息子で、イルマリネンの兄弟とされている。19世紀の伝承研究家の中で最も有名な、カレワラの著者イリアス・リオン・ロートは、ワイナミオイネンの神話的な背景に異論を唱え、彼が9世紀頃に実在したイニシエの英雄であり、影響力を持つシャーマンだったと主張した。 リョンロートは人間離れした特徴をワイナミオイネンから奪い、ンロート自身が発案した原初の女神、イルマタルにその属性を与えた。リョンロート版の彼らでは、彼女が海を漂っている間にカモが彼女の膝の上に散乱する。ワイナミオイネンは大地ができるまでの七百三十年間母の体内にいたため、生まれた時から年相応の知恵を持っていた。太陽と月と、 おそらくは、大熊座であると考えられるに祈りを捧げ、彼はようやく母体から逃れ海へと落ちた。ワイナミオイネンは混沌を秩序を経ったものにして彼はの国を作り出した永遠の銀遊詩人として紹介されている。そして彼はでは、ワイナミオイネンは、北隣にあるポホヨラから妻を、彼は国に迎えようとする。彼らは最初ポホヨラの人々から好意的に迎えられたが、 後に敵意を持って扱われるようになった。これは、イルマリネンが作った魔法の創造物、散歩の制作と盗難に起因していい。散歩奪還の際に起こった戦いで、散歩はバラバラになり、世界中に散らばって、行方がわからなくなった。ワイナミオイネンは、向こう水な妖怪念を魔法の歌で沼に沈めた。彼は、また巨大なカマスを仕留め、顎の骨から、 魔法のカンテレを作り出した。ワイナミオイネンは、最後には衰えた。第五十章彼原最後の詩、乙女マリアッタの物語では、乙女が消化、果物を食べた後に子を宿し男の子を産むが、この赤子を尋問し、裁くために、ワイナミオイネンが訪れた。そしてワイナミオイネンは、自然の摂理に反して生まれた子は殺すべきだと、判断した。しかし生まれてから、 ほんの二週間の新生児は老賢者が8日敗年の妹、乙女愛の、お出来しせしめた過失をたしなめた。この後赤子は洗礼を受け、カレリアの王に指名された。敗れたは意味良い年は、海岸駅、人間の領土から船出するため歌を歌って、銅の小舟を作った。彼は最後に再び彼の力と技術が必要になった。時は必ず戻るという約束言葉を残した。 50章目の詩の主題はフィンランドへのキリスト教伝来とその結果生じた古い異教信仰衰退の歴史である。この主題は女子詩では一般的なものでアーサー王伝説の中にもアーサーがアバロンへ旅立つ時に同様の約束をしておりここでもイエス・キリストの再臨が繰り返されている。なお1888年に ジョン・マーティン・クロフォードが翻訳した最初の英語訳では、ワイナミョイネンの名前は英語表記のワイナモイネンになっていた。エストニアの国民的女子シカレビポエクには、バネムイネという彼によく似た英雄が登場する。また、近隣の北欧のカミオーディンとは、死と魔法に関わるなど多くの特徴に共通点がミラル。芸術作品では、 アクセリガルエンイコールカルレラの絵画に見られるように、ワイナミョイネンは白く長い顎ひげを持つ老人として描かれるが、これは幻想文学に登場する魔法使いによく見られる姿である。音楽では、フィンランドのフォークメタルバンド、エンシフィルムは、ワイナミョイネンを元にした一体の曲、オールドマント、リトルドリーマーを書いた。また、アモルフィスが2011年に発表した、 アルバム、The Beginning of Times は、ほぼ全曲ともワイナミオイネンを題材としている。フィンランドのペトリ・ヒルトネンの漫画、ワイナミオイネンの期間、ベイナム・ウィゼン・パルでは、千年間の追放から、現代のフィンランドに戻ったワイナミオイネンが、現代の生活様式をモアを交えて解説する。ウェブコミック・ヌーキーズの、ラブ・ハーツー・デスのストーリー中、ギャブは、死んで、 神々のいるあの世に行く。その神々の中にワイナミョイネンが登場するが、エレキカンテレを演奏しないと女性に振り向いてもらえないとこぼしている。楽しくご覧になりましたら購読と良いです。クリックしてください。